スマートフォン、アンドロイド端末用のアプリ、現在ご紹介してますのは、ランチャー8という、まあ、ランチャーアプリでございます。あらかじめ、これタップしますと、これは設定の、画面に切り替わる。はい。そして、ここをタップすると、ミュージックプレイヤーに変わるというふうにして、あらかじめ、アプリが登録されていて、まあ、その画面に切り替わるんですが、中には初期段階ではここタップしても、アプリに切り替わらないボタンもタイルもあります。それは、こちら側で、アプリを登録しないといけないんですね。例えば今タップしました。これ。よいしょ。これもアプリが入っていないんですけれど、これよく見ると、SMS レフトホワイトとか、なんか、コミュニケーションみたいな、会話の、ボタンになっているんですね。そんでこれ、バインドアプリケーションというところをタップして、アプリを、追加、しないといけません。au の SMS のメールのアプリはどこにあるのかな。ちょっと目が見えにくいんで、ゆっくりゆっくり、確認をしていきたいと思うんですけれど、ここでね、アプリを、選択するんですけれど、あった、SMS。はい。で、ここに今、アイコンのバインドアプリケーションに SMS っていうのが入りましたんで、これで、関連付けができました。で、あとこの、チェックボタンをタップします。すると、今のこのタイルは SMS ショートメッセージサービスに、リンク付けつながったんで、これで OK です。そして、まあ、これ、ミュージックプレイヤーに、つながっているんですが、普通、あの、プリインストールの、ミュージックプレイヤー僕使ってません。まあ、リスモプレイヤーを、使っているんで、そのリスモプレイヤーに変更したいといった場合にどうするのかということなんですね。ここを、ずっと長押しをします。と、ボタンが3つ出るんですが、設定のボタンは左上。この丸ボタンをタップします。すると、設定画面が出ます。ここもバインドアプリケーションが今音楽になってますんで、これを、リスモプレイヤーに変更してみたいと思います。これまた探すのがすいませんね。時間かかりますけど、私のスマートフォンにはこのようなアプリが入ってますということをご紹介しながら、リスモプレイヤーございました。これをタップします。すると、はい、バインドアプリケーションにリスモプレイヤーが追加されましたんで、チェックボタンをタップします。あれ?はい。画面が変な風になりましたね。すいません。はい、ということで、はい、この、ヘッドホンマークをタップすると、はい、リスモプレイヤーに切り替わりましたということで、まあ、アプリケーションを変更するということも簡単にできます。はい。しかも、この、今アプリケーションはこれ、11の小さいタイルなんですけれど、例えばカメラをよく使えますという方は、ここカメラを長押しをして、左上をタップして、はい。これで、セットタイルサイズ、今1の1ってなってますんで、ここをタップして、例えば横長の2の1ってありますかね。あ、2の1をタップします。はい、と2の1になりました。それでもう一回チェックボタンをタップします。はい、そうするとここに2の1のタイルになりました。若干これ空間が出るんで、これね、カメラを長押しをして移動すると、で、これじゃダメかな。これを、ちょっと長押しをできないんで、一回これ戻します。このようになるんで、まだ長押しをして、ここの、マスに、タイルを埋めるか、ね、工夫することができます。
それはここをね、長押しをして、パッと移動することによってできるんですけどね。まあ、これはね、なかなか反応がいいのか悪いのかわかりませんけど、なかなか、画面が移動できないんで、すいません。一旦これでやります。と、ここにまた隙間ができたんで、タイルを、埋め込むということで、カスタマイズすることができるかと思います。はい、試してみてください。それでは、失礼します。